誰なのか、暁を利用してきた土影のあんたなら推測することはできないのか。思い当たる人物はおらん。とにかく額当ては忍びか。忍び装束は5大国それぞれだがな。連合の新しい軍団か。あいつのすることだ。何か考えがあってのことなんだろうが、あまり計画通りに事が運んでいないようだな。この江戸天聖の十社は誰だ。さあな。彼の協力者です。江戸天聖越しに語るとは陰気なやつだ。お前、俺の全盛期を知っているというのか。ただでは捕らえられんか。